皆さんこんにちは。肌の再生医療の北条元春です。シミ性が細胞という細胞を使ってですね、エイジングしたスキンを再構築するという医療を21年目になるんですけどもやってきました。その中でですね、いろんな美容方法、民間療法も含めていろんな美容方法、化粧品も含めて、質問されることが多いので、今日はですね、洗顔ということについてお話ししようと思います。洗顔ということについてはですね、基本的にはメイクを落とすもので、基本的にはやらない方がいいよということは常々言ってるんですけども、ディレクターがですね、もうピカイチの一生もののこの洗顔方法さえやってればいいみたいなものを見つけたらしいので、ちょっとコメントしてみようかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、はい、ですね、僕が一生ものだと思ったわけではなくですね、とある方が、とある方がね、はい、この洗顔方法以上の洗顔方法はないみたいなやつですね、はい、っていうのがですね、ネット上に、記事としてありましたので、はい、ちょっとこうご紹介してさせていただきながら、ちょっと北条先生にコメントいただけたらなというふうに思っております。はい、はい、で、洗顔方法の前に、はい、ちょっとこの人の、考え方であったりだとか、はい、ところが減った上での、洗顔になるんですね。はいはいはい、お話ししていこうかなというふうに思っております。加齢とともに水分量が、減少し、ターンオーバーは遅くなっている。医学的な生理現象としてはその通りですね、はいはい、いくら保湿しても潤わない、隠し除去をやってみるんだけど変わらない、エステにしても1週間経つとまた元通りと多くの方が思うような結果を得られてないのです。これはなぜなのかというと、それは油の酸化が原因です。油の酸化で全てを説明すると、はいはい、でですね、バーッとこう文章が書いてあるんですけれども、少しまとめさせていただくと、はい、なんで油の酸化ってよくわかんないけど、はい、その素人臭さがいいよね , 笑える。で、肌トラブルの根本的な原因は酸化です、はいはい、で、酸化が進むと乾燥肌になっていきます。理由としてはですね、肌の油の酸化が進むと、ピンと張り付いた油に変わり、まるで肌にラップをかけた状態になりそのラップ膜が水分を弾いてしまうんです。あ、そうなんですかっていう感じですね。でもピーンと張り付いた油とか、これいいねこういう表現好きですよ。やっぱりここであまり医学的な表現をして、基底層とか基底膜とか、その樹状細胞とか、それらしいようなことを言って煙に巻いてるんじゃなくて、肌にラップをかけた状態とか、油の酸化が進むとピーンと張り付いた油に変わるとか、いいですよ。これはこれで。その油が固形化してしまい、だんだん角質が剥がれなくなります。そんなことはないでしょ。なので、私は洗顔が大事なんだと。なるほどね。はい。いうところに着目をして洗顔を。はい、なるほど。はい。はい、それで一生ものの洗顔方法ということですね。前置きがあって、はい、油が固まるとラップ肌になると。はい、でラップ肌になると角質が剥がれなくなると。なことはねえんだけどな。いいや。ありがとうございます。で、必要なものはですね、洗面器、はい、あとはターバン、髪落ちないようにするんですね、はいはい、あとは泡トレイ、作った泡を置いておくためのトレイ、はいはいはい、で洗顔用の石鹸とタオル、柔軟剤使ってないものが好ましいというものです。もうこれだけを見たら真っ当かもしれないね。そうですね。理屈がなんかむちゃむちゃだけど、はい、破綻してるけど。一生ものの洗顔方法、はいはい、の流れとしては、一番最初に泡を作ります。で、次に、まずは予洗いをします。はい、1分間以上、毛穴の油や皮脂の汚れをふやかすと。で、次に泡で洗います、で、これは1分以内にふんわりした泡でこうキャッチしていって、洗っていきます。でその後にブクブクすすぎと書いてあるんですけども、毛穴の中に油や汚れのすすぎを取ります、でそうした後に冷水で引き締めます、開いた毛穴を閉じるために冷水を使います、で最後に流水で仕上げます、残った泡を完全に取り除くために優しくすすぐと。悪いことはないと思いますけどね。なんかこの本当らしい感覚がすごいね。もっともらしい雰囲気を作り出してる。あ、でもこの洗顔方法全然こすらなくていいんじゃないですか。いいんじゃないですか。はい。
いいんじゃないでしょうか、はい、別に健康被害も起こさないし、言ってることは死に滅裂で笑えるけど、はい、だ前年がおかしかっただけでまあここも洗顔方法に関してはまあ一生ものの洗顔方法というほど大冗談に構える方法かなとは思いますけどね点数つけるとしたら何点ぐらいですか。点数つけるとすると洗顔だけで見ると、洗顔だけだともう 7,80 点はつくんじゃないですか。あ、じゃあいいですよ、いいですよ、いいですよ、だって全然こすってないもん。そうですね、うん、押し付けてるだけだもん泡を。もうむちゃむちゃいいと思うよこれは。はい、はい、今日はですね、全ての原因は油ということで全てを説明しているお茶目な動画を見ましたので、まあ、ちょっとあの動画にしてみました。まあ、エンタメの一種としてですね、こういうようなものを見ていただければいいと思います。これはあまりその見ている人を不幸にするような動画ではないし、ちゃんとやってる洗顔方法も普通に悪くないのでいいのかなというふうに思ってコメントさせていただきました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。ここの部分だけ見たら、うわやべえの来そうだなと思いますよねそして出てきたらなんかすごいでかいアマゾンみたいにこんなでかい荷物送られてきて、中にこんな1個みたいなそうかもしれないですね。うわすごいみたいな、実は普通だったみたいなね。まあ普通が一番っていうところは、そうですね、はい、あったりするので、まあ、日本でいうと大風呂敷を広げるってこのことなのかもしれないけどね。でも実際には普通なものが出てきてよかったって感じです。